いただきます。上手にやるね。いただきますね。いただきますしたの？うん。すごいじゃん。でまずラッシーだから行こうか。はい。少しだけね、熱くないから大丈夫だと思う。ちょっと熱そう。熱い？いや、だいぶ冷ましてるけど。うん？美味しいって。まず美味しかった。うん。そうなの？うん、結構言ってると思う。うん。じゃあ、もも肉初めてかもね。あ、そうだっけ？うん。粒大きかった。そうやな。ちょっと鶏のももだけ大きい。切っとこうか。うん。あ、切りそうやで。一個しかないし。うん。はい。大丈夫そう。はい。うん、美味しいね。美味しいね。うん。よし、やるか。
おいしい？うん、OK。うん。はい。うん。すごいね。ご機嫌やな。面白い？うん。うん。はい。うん。はい。うん。の。はい。またゲーしたね。はい。上れ？落とした。落としたら大変だから。はい。おいで。はい。うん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 。はい。うん。うん。はい。ダブルよ。はい。はい。うん。はい。おいで。
うんうんうんはいあーあーうん行こううんうん上手に食べるねはいうんあれうん上手に食べるねはいはいうんはいうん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 はい3口ぐらいはい座って立つのはい立ったはい座って立ったすごいね立って立ったはみんな食べようご飯ね。いうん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 オッケーご飯食べよはいはいうんうんう。うん。うんうんうん漏らしたかな最後はいうんじゃあブルーベリー食べようかブルーベリー食べようか今ごちそうさましようとしてたよ間違ってはいうんうんおいしいおいしいうんうんおいしいうん
うんはい、ラスト。ごちそうさまでした。